自分のカメラじゃダメだ。携帯のカメラじゃダメだ。味がタラに似てるんだけど、ゼラチン質がすごいな。コリコリした歯ごたえとか弾力がある歯ごたえとかあって美味しいっすね。こりゃたまらんわ。美味しい。美味しいです。あんこう鍋の残り汁にうどん入れました。いただきます。美味しくないわけない。あんこうの顔美味しいです。